タイガースなんですが、先週4日連続で入団が発表されましたので、一覧でご覧いただきましょう。ご覧のような4人の選手が入団しました。投手としましてはビーズリー投手、そしてこちらがブライアン・ケラー投手で、野手で言いますとミエセス選手とノイジー選手、この4人なんですね。まずはまあ福本さん、4人が入りましたけれども、まあ、これはまあ本当に見てみないとわからないというところですか。もう外国人はね、分かりませんよね、騒がれてきて全く働かんのもおったしね。そうですね、うん、浜中さん、はい、この外国人の何かどうですか、もう映像などは。これ野手2人の映像を見させてもらいましたけど、はいはい、ミエセス選手はやっぱりパワーがやっぱすごい、当たった時の、ね、飛距離ありますけど、これ東京オリンピックの時もね、青柳投手とこう対戦はありましたけど、変化球で三振してたんですけど、ちょっと変化球どうなのかなっていうのはありますけど、やっぱどちらかというとやっぱりノイジー選手の方がやっぱ広角に打てるっていうのはありますし、パワーはねやっぱりミエス選手の方があるんですけど、率的にこう、まあ、全体的に見るとノイジー選手の方がちょっとこう注目の的にはなってくるのかなと思いますけどもね。ノイジー選手は今シーズンもメジャーでまあプレーしたという、ね、うん、実績もありますので、まあ、このあたりはただ本当にまあキャンプも経ってシーズン始まってと、はい、高野さん言われたとやっぱキャンプやっぱり見ないとわからないですね、やっぱりね、うん、そうですね。